さんこんにちは、しなです。今日は周りすごい人がいるんだけど、ここは名古屋の有名居酒屋大臣です。昔ながらの居酒屋にやってきました。雰囲気めちゃめちゃいいよ。すごいワクワクします。はい、でビールも早速来ました。ビール頼みました。ちなみにね、朝日とキリン両方あったんだね。2種類あったんで。じゃあ私は両方飲み比べていいってこと？どっちが好きかね、朝日かキリンか。まず乾杯しよう。じゃあ乾杯。ありがとうございます。うまっ。なんかおつまみが欲しいな。タカの飲み物もいただきますね。味が濃いね。朝日と比べると味濃いじゃない？違い分かりますか、社長さん？うん、朝日の方が飲みやすい。朝日にします。すっきりするね。みんなが朝日派です。ではでは注文いきますか。ちなみに注文は、あの奥に小鉢がいっぱい置いてあって、そこで自分の好きな小鉢を取ってテーブルで食べるスタイルだから。おお。じゃあここで人が来て注文するわけじゃない？そうそうそう、だから向こうに行かなきゃいけないから。すっごいいろいろある。小鉢がいっぱいあって、そこで自分の好きなおつまみを取ります。 OK、 じゃあこれもすごい美味しそうだよ。あとはお肉系、タコが欲しい。タコこれキュウリもいいじゃん。キュウリもう乗らなくなったな。じゃあ、はい、ということで早速持ってきました。これポテサラと卵とキュウリの漬物と、あとはタコ。全部めちゃめちゃ美味しそうだよ。で、俺が選んだ千枚。これ何？あの、ちょっとコリコリしたすごいエイリアンに見えるよ。そう、エイリアン。いただきます。今思ったけどさ、一皿ずついくらか俺分かんないわ。分からずに取ってきた。そうだよ。なんか書いてあるのかな。ちょっと常連さんしか分からないシステムだよ。そうだよ、美味しいものはいくらでも食べる。じゃあまずはキュウリからいく。うわ、キュウリいった。いつもキュウリいくでしょ。ん？うん。あ、今めっちゃシャキシャキしてる、美味しい。で、早速朝日の生を行きました。めっちゃいったやん。もう半分なくなったやん。ちなみに俺ももう半分以上ないです。今日は、ペロペロに酔います。あれだよ、鼻筋だから。でも今日もう最高じゃん。だってこの小鉢向こう行けばさ、そうだよ、無限に並んで出てくるでしょ。でも通ったところなんかメニューも書いてあったから、追加でも注文できるものがあるよ。多分あったかいメニューも頼めるし、はい、お刺身とかもあったから、いろんなものがあるから、ちょっと何回かループで行こう。すっごい美味しそうな卵焼き。ちなみにレナが作る卵焼きもうまいよ。ありがとう。最近レナが卵焼き作ってくれたけど、ありがとう、嬉しい。めっちゃうまかったよ。本当にって言っといとこう。喜びます。これ言わなければよかったんじゃないの。いや本当にうまい。あ、これ100倍ぐらい美味しいよ。はい、続けましてタカが選んだタコです。これ私のタコです。めっちゃうまそうだよね。タカもタコじゃないよ、2人のタコだよ。あ、ごめんごめんごめん、あの言い方間違えるとブチ切れますので。味付けがいい。あ、これ絶対にビールに合う。タカがよく選びました。ちなみにドイツではタコ食べないもんね、あんまり。食べない、全く、あんまりじゃないよ、ね、日本独特って感じなんだよね、タコ。イカがある、イカカラマリとか。そっか、イカリングとかはあるもんね。全部冷凍だから、タコの唐揚げとかないもんね。ないないない。だから日本に来て初めて食べたんじゃない？そうだよ、日本に来て初めて食べた。本当にそうなの？本当にそうだよ。社長さんがメニューを漁ってる。どうしましたか？食べ物あんまりないけど、これがあって、すごい。味噌丼って、名古屋と言ったら。名古屋って言ったら味噌丼ってだけど、この味噌丼ってすっごい美味しそうじゃない？めっちゃうまそうだ。これ後で向こうで頼むか。ね。で、この2つは取ったけど、今はちょっと。なくなりました。ごちそうさまでした。私のビールあげないよ。え？もらうよ。あげないよ。たまには俺がレナのものを奪うっていうのも。いいんじゃないですか。ダメですか。うん、何食べた？ポテサラめっちゃ美味しいよ、これ。ちなみにポテサラはレナの大好物です。そうだよ、どこに行ってもポテサラ食べるよ。アホの一つ覚えにポテサラを頼みます。でもあんまりそんなにそこまでジャガイモ好きじゃないけど。なわけないよ、ジャガイモ絶対好きだよ、ドイツ人だもん。皆さん知ってますか、ドイツでは毎食毎食ジャガイモが出ます。そうだよ、日本のお米みたいな感じで。日本のお米みたいな感じだけど、私はどういうことか。だからレナはどこ行ってもポテサラ頼むんだ。違う、ドイツ人の血が騒いでんだ。ポテサラのメニューを見た瞬間に。ねえ聞いて、私はジャガイモよりご飯だから日本に来たよ。ジャガイモより白米ですか。ジャガイモよりあの白米だよ。あ、そうなんですか。Yes。 あ、もうビールなくなったので頼んでよろしいですか。じ
ダメだよ、私を待って。まだなくなってないね。ちなみにね、ビールもいっぱい種類があって、これクラフトビールの日替わりでどれかがあるんだけど、今日はこの金シャチのなんとかっていう、金シャチ名古屋赤味噌ラガーだよ。それ頼みました。だから赤味噌の味はするかな。 6% だよ。酔っ払っちゃうよ、たかが。私酔っ払わないので大丈夫です。いいよ、私は飲んであげる。いやいや、あげません。まだ自分のやつ飲んでください。最初に関係ないよ、名古屋のビールはさすがに私でも飲みたい。来ました、あれめっちゃ美味しそう。めっちゃ美味しそう。金シャチクラフト、なんやねん、なんやねんこれ。喧嘩になるよ、こんなめっちゃ綺麗なビールは。もちろん私は一口目で飲んだ。動画に出る人は飲めばいいんじゃないの。みんなさ見たいよ、一口目。どうぞどうぞ。みんなのためですよ。あ、みんなのためにいっぱい食べてるんですか。本当は食べたくないけど。金シャチクラフトビール、赤味噌味だったっけ。あの、名古屋大好きだからこれが美味しいと言わなきゃいけないかもしれないけど、私はアサヒ派です。アサヒがうまいですか。アサヒがうまいです。さっぱり、まあ、夏はね、さっぱりアサヒだよな。タカは注文してたやつは何でしたっけ。これ、いっちゃうまいやつ。千枚刺し。動物の何、何の動物。牛のホルモンだね。コリコリしてて。なんでそんな黒いの。ちなみにホルモンだからレナはあんまり好きじゃない。なんかでもそんなにコリコリしてないよ、美味しいよ。あ、美味しい。うん、これこそお酒に合うね。これ日本酒とかのが合うかもね。あ、あと味はちょっとなんかホルモンチックな。そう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 。ドイツ人はあんまり食べないホルモン。全く食べないホルモン。人生初の何だったっけ。千枚。千枚。あ、人生初千枚。そうだよ。うまいですか。全然悪くない、全然食べれる。今衝撃なことに気づきました。何が。俺がさっき頼んだこのビール、ちっちゃい。お、大人と子供。そう、ちっちゃかったサイズが。これはすぐ飲み切っちゃうわ。ということで次のビール行きましょうか。これは何。お肉。肉じゃがや。肉じゃがじゃないよ、肉だよ。絶対うまいやつじゃん。じゃがじゃないよ。あ、肉肉。そう、肉なんていう。こう肉じゃがのようにみりんとあれでできてる。めっちゃ味付け最強だね、うん、絶対うまいもん。玉ねぎ絶対染みてるじゃん、出汁が。おいしい。ビール、あ、なくなりますね。やっと飲み切りました。豪快に行きました。あ、どうしました、シャチャさん、メニュー持って。え、ビールなくなったから。ちなみにさっき見たけど、はい、生ビールの袋がある。おお、私はそういうのが好きだよね。ちなみにレナのお父さんもそうだけど、レナ一家は黒ビール大好きだから、ね、じゃあ黒ビールを注文しよう。何、どうした。めっちゃ美味しそうの持ってたよ。なんかめっちゃうまそうなやつ持ってたね。こう、貝にネギを乗せた。あとでちょっと店員さんに聞いてみよう。大あさり的な。大あさりかもしれないね。すいません、今持ってたのは何でしたっけ。大あさり。大あさり、やっぱり、やっぱりそれ注文しよう。大あさり頼もう。注文しよう。絶対うまい。はい、社長さん来ました。お、黒生。これめっちゃ黒だよ。めっちゃうまそう。いただきます。黒黒すけになってる。うまそう。ちょっとだ、めっちゃ飲みやすいよこれ。黒生、うん、名古屋のビールと比べてやっぱりこれが美味しい。うわ、めっちゃさっぱりしてる。めっちゃさっぱりしてる。やっぱり私あれだよ、アサヒ派だよ。アサヒ一押しですか、うん、はい、どうしたんですか、うずうずして。え、もう食べ物ないから新しく注文しに行こう。これすごい楽しいよ。あの、向こうに行くのがね。これさっき見た。あ、そうそう、ここにお魚もある。鮮魚もある。あ、ほら、ここにお刺身もあるじゃん。かまぼこもある。すごい、タカの大好きなやつがあるよ。あ、山芋ね。はい、もらいましょう、はい、でしょうね。山芋、これ私の大好きなやつだよ。いぶりがっこ、めっちゃさっきと変わってますよ、ラインナップ。何これ、里芋じゃん。見て、タカ、あれがあるから里芋もらおう。意味がわかんない。はい、ということでメニュー追加しました。めっちゃヘルシーなものばかりだよ。そうそう、最近ね、レナが食べ過ぎてるんでヘルシーメニューで。じゃあタカの大好きな大好きなシャキシャキシャリシャリ山芋だね。山芋のうまそう。こんなもん最高でしょ。うん、はい、ありがとうございます。はい、ちょうどタイミングが良かった。来ました、俺の矢。俺の矢。俺の持ってくれた。生姜醤油で、これめっちゃ美味しそう。全部すごい味付けがめっちゃいいよ。名古屋の濃い味のこれに黒生。なんかドイツ人が黒生飲んでると似合うね。
でもレモンチューハイも合うよ、似合うよ。レモンチューハイは俺のだからね。似合うでしょ。似合わない。似合うでしょ。返せ。No。 じゃあ黒生と交換しようか。いいよ、黒生と交換。いいよって言った理由は少ないからだよ。そうだよ。はい、作りたいのは見に来た。あのすごい仲いい夫婦だから、あの全部仲良くシェアするのが私たちの。シェアした結果俺こんだけしかもらえませんでした。どう思いますか。仲良くシェアしてるからすごい幸せな夫婦だよ。先ほど来たレモンサワーが速攻持ってかれました。すごい幸せな夫婦だよ。幸せだね。そう、しましたよ。しました。見てこれ、グツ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 してる。めちゃめちゃうまそう。これもめちゃめちゃめちゃうまそう。大わさりちなみにね、なんか愛知県とか東海エリア独特らしいよ、食べるの。そうだよ、愛知三重。うん、皆さん知らないかもしれないけど大わさりって言ってめちゃめちゃうまいのよこれ。ということで、ちなみに牛ホルモンの土手に、うまそう。はい、豆腐もいきます。めっちゃ美味しそうだねこれ。やっぱり赤味噌の味付けめっちゃ美味しい。名古屋だもんな、うん、これこそマジで名古屋飯だからね。うわ、最高。味が濃い。めっちゃ美味しい。続いて大わさりでございます。大わさりがなんかあの寒くなる前にというか冷たくなる前にね。それ寒くはならないと思うよさすがに。大わさりめっちゃ美味しい。あ、これが日本酒があった方がいいよ。あ、日本酒頼むか。うん、うわ、そうそう、分かってますね社長。それよ、そう。大あさりのそこのスープがうまいよ。最高。いや、マジでマジで日本人やんね、それは。おじいが出てきた。あ、ちょっとほのかに赤くなってきたね、顔が。嘘、めっちゃ飲んでるからね。新しい食べ物持ってます。これなんだっけ。新しい食べ物じゃないよ、さっきのチーズ。そうだよ。絶対うまいじゃん。でもこれ定番的な飲み物のおつまみでしょ。おしゃれおつまみやね。あ、絶対合う。ビール、黒ビール絶対合う。黒ビールも飲み切りました。今日社長3杯目かもしれない。飲みすぎじゃないですかね。熱燗飲みたいな。あ、熱燗頼もうか。全部食べちゃったから。食べましたね。熱燗に合う食べ物を取りに行きますか。イエス。ちなみに日本酒に合う食べ物が何か分かりますか。全くでしょうね。まずお刺身とかは合うよね。あー、はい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 。日本酒に合うもの、これホタテね。どう、評価したら5点中 4.5 点。 OK、 よかった。満点。これはどうですかね。お、金ピロ5個いった。はい、満点に近いですね。本当よかった。ちなみにごぼうもドイツにないよ。ごぼうじゃなくてごぼうだよ。インドネシアはちょっと違う。意味が分かんない。ごぼうね。合ってる。ごぼう。 OK、 じゃあごぼうね。わー、めっちゃ美味しい。これこそめちゃくちゃヘルシーだからね。うん、あ、残りわずかなレモンサワー。レモンサワー俺からほぼ満帆状態で奪ったレモンサワーね。恐ろしい女です。日本酒、日本酒来ました。入れてください。あ、入れますか社長さん。入れてください。どうぞどうぞ、美味しくいただいてください。ちょっと、はい、おっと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 。どうしました。どうしました。もうタカが完璧にパンパン入れたよ。知りませんか俺、完璧ですか。お酒に関してはおっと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 行きましたね。うわ、酔っ払っちゃう。もう酔っ払ってますけどね。でもめっちゃ飲みやすい。あ、刺身も来たから。あ、シマアジの刺身来ました。これが一緒に飲むと絶対に美味しいでしょ。めっちゃ美味しそうじゃない。超うまそうよ。うん、うわ、めちゃくちゃ新鮮よ。おっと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 、刺身と日本酒が合うよ。これ全部一人で行くパターンやねこれ。すごいですね。うまいですか。酔っ払っちゃったかもしれない。酔っ払ってますよもう。続いてこれさっき持ってきたホタテ、めっちゃ美味しそうだもんね。味もいいし食感もいいし、噛めば噛むほど味出てくるよね、うん、ホタテね、うん、マジでさ、この雰囲気の中で日本酒飲み始めたら親父なんよ。親父なんよ。何やってんすか社長さん。何やってんすか。まだちょっとある。あー、でももう酔っ払ったね。でしょうね。あー、
でも日本そうだね、なんかどんどんあの日本酒美味しく感じてるよ。なんで酔っ払いなんですからね。はい、また行きました。刺身が一番美味しい。あ、でもいぶりがっこも美味しい。あ、でもあれも美味しい。あれ全部美味しいな。バカになってる。頭おバカさんになってる。酔っ払いベロベロマンが、はい、また行きました。歩いて帰れる際に千鳥足にならない。はい、じゃあ何ですか、入れろ部下。すいません、社長に着くの。あ、もうなくなっちゃった。俺いっぱいも飲んでないからね。なくなっちゃいました、日本酒1号。社長が寝ております。休憩、起こさないようにしましょうか。休憩大丈夫ですか。起きたと思ったらもう箸持ってる。こっちゃんですってやってんの。こっちゃんです。見てこれ、もうテーブルにね、これ収まりきらないぐらい食べました。美味しくいただきました。食べたし飲んだし。何杯飲んだ。1、2、3、4、5、6、7。まあでも2人で飲んだのが嘘つくな。俺2割でな、8割飲んでるからね。あと食べたのがだいぶ食べたよ、だいぶ食べたよ。めちゃくちゃ食べたよ。でも全部美味しかったよ。ここは味付け最高です。いくらになるかは全然わかんない。すごい最後にここのお皿を数えて多分お会計するシステムだから、はい、いくらだと思う。タカはいくらだと思う。近い方が払う。お会計が、あ、近い方が払う、yes. 近い方が払う。近い、okay. いいよ、別に。酔っ払って3万円じゃあ俺100万円みんな3万円でしょ、俺100万円じゃあお会計が遠かった方がお支払いゴチになりますよ、はいはい、じゃあね、8500円。え、私7350円だと思った。自分が食べた量覚えてる。大量に食べてる。お会計してもらってます。すごい昔ながらのソロ版でお会計してくれてる。タカは学校でこれ学んだ。学んだ、学んだけどもう覚えてない。1万1080円。もう絶対違う。1万1080円でございます。今日はレナさんのおごりということでよろしいですね。今日はレナさんのおごりじゃないよ、いつもレナのおごりだよ。これすっごい美味しかったから全然喜んで11,080円払います。ごちそうさまでした。今日お邪魔したのは大臣本店、名古屋伏見駅だね。地下鉄からすぐなので、旅行とかビジネスで来てる人もマジおすすめだわ。マジでおすすめ。今日で一番美味しそうだった食べ物は何だったかコメントで教えてください。というわけでこの動画はここで終わりにします。楽しかったならいいねボタン押してください。チャンネル登録もよろしくお願いします。それではまた次の動画で会いましょう。バイバイ。